はい、こんにちは。エアコン119番岩佐です。今日は、エアコンの取り付け工事を行っております。スーパーハウスの、エアコン取り付け工事です。こういったですね、コンテナハウスですね、スーパーハウス。こういうとこにも、取り付け可能です。今、真空引きをしているところです。あとは、これをホース固定して、試運転していきます。